はい、のどちんこは医学用語で言いますと口外水と言います。一般にはこれ必要ございません。ではなぜのどちんこ口外水があるかというと、これは赤ちゃんの時、特にお腹にいた時にこれがないとお口の中が左右からくっついて出来上がるんですね。ここがうまくくっつかずに口外裂という病気になってしまうことがあります。成人になってからは全く問題のないものなんですね。